野さんが最終的に目指すのは何なんですか。じゃあ宮田社長。宮田社長、日本一の女子社長とかじゃなくて宮田社長。ノアが目指すこの男こそが綾田たけし。落ち着けよ、ここまで忙しくないし。すいません、もう一回一緒に考える。さあ普通にやろう。ありがとうございます。大阪の夜の街で知らない人はいない巨大キャバクラグループを体一つで築き上げた凄腕社長。カメラの前ではおどけていても、オールやる。どういう、これなんていうの、オール何やってんの、はい、今ほったらかしてない、はい、名前がおかしい。はい、わかりました。新店舗オープン2日目。綾田さんがついにノアを裏に呼び出した。俺が言いたいのは、確認をしてるかしてないかな、はい、こうやって指示仰いで頑張ったら結局聞かなかったことが間違いになるよって話をしてる、はい。進撃のノア、ランスの社長就任3年でオープンさせた2号店クラブレイズ。やろう、いただきましょう。客単価数十万から数百万円もする2号店にもかかわらず、初日から大行列、店は混乱状態に。こんな時、風のように現れるグループのトップ、綾田さん。はい、社長。あ、だいぶ普通の顔になってきた。カウンター一番チェックで。オープン2日目。お願いします。営業前に初日の反省ミーティングが行われた。シャープ。本当にこの1週間でいっぱい失敗したいかな。やっぱうちもまだまだ短いし、毎日勉強してるからさ、そこはみんな一緒に手取って一緒に学んでいけたらなと思ってます。社長、何かありますか。なんか昨日玄関でも思ったの、なんかその灰皿ちょうだいとか、やっぱ私玄関で何組もパッと見てるときに、ちょうだいって言っても分かりましたって言って消えへんから、結局自分で取りに行って、その間マイナスが空いたりとか、分かりましたってやったらそれ分かって持ってきてほしいし、ぐらいかな、昨日。まあそうだね、だけどそのまあ全部繋がってるやん。あの、なんかお願いします、何々してくださいしたら、はいっつって何々って言ってやりっぱなし、ここが多分ダメなんやと思うよ。2号店の黒服トップに任命されたのは草本代表、30歳。大学時代、夜の街でのアルバイト経験から黒服に。キャッチの時に思ったんですよ、まあそのキャッチでやっぱこうついてきてくれるお客様がやっぱ社長の人たちが多くて、こんな感じでこういうすごい人たちと関われるんだって思って、でなんか魅力感じちゃったんですよね。経営学科を卒業すると同時に福岡で自らキャバクラ店をオープン。経営は順調。そしてさらなるキャリアアップのため、キャバクラ激戦区大阪北新地に乗り込んだ。ぶっちぎりたいなと思って、でぶっちぎりになりたいなと思って、じゃあどうすればいいのかって考えた時に、ぶっちぎりのところに入ろうと思って、綾田社長会わせてもらって、まあ、勉強させてくださいっていうことで、力量で言ったら、まあ、自信があるなっていうので。大勢のキャストと黒服を抱える巨大キャバクラグループのトップ綾田さんの下で修行を積み、今回進撃のノアの新店舗レイズの代表に大抜擢された。じゃあ今日も一日お願いします。普段は部下に任せるテーブルのセッティングも、運営が安定するまでは代表自ら行う。テーブルさ、はい、せっかくやったらこうやって見やすいようにしようよ、はい、各テーブルに手作り感満載の
テープに書かれた数字、これはやっぱりあの大きくでごった返す中、従業員の声がケーブル番号わからないんだって言って、おだなりになるぐらい恥ずかしくて、こうやって見ともなくてもちゃんと業務が行き届くような形を作ろうって言って思ってます。初日の失敗を繰り返さないよう工夫して入念に準備、そして迎えた2日目。ありがとうございます。いらっしゃいませ。新野さん同伴、新野さんご同伴、1名様。30分で全席が埋まる大盛況ぶり。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとここお客様入っても大丈夫ですか？すいません。オープンでバタバタするかもしれないんですけど、ちょっとなんかはい。すいません。ありがとうございます。なんか不手際とかあったらすぐ言ってください。それもそのはず。キャバ嬢全員がオープンに合わせて常連客を招待していた。さらに、身寄りサボってます、父さん。ランスのキャストや。卒業生も。今日はもう勤めてるお店には内緒で早退してきました。そこら恩義があるので。これでバレるバレるんです、大丈夫です。大丈夫大丈夫。やば、早退してるから。常連客とともに客として来店。この日。ノアは挨拶も兼ねて店の21席すべての席へ。綾田さんが的確にノアをつけ回す。はじめまして。あ、丸いスタッフさん、どこから来てくれたんですか？埼玉。あ、埼玉。しんちゃんや。あ、しんちゃんだ。カスカベ？すごい。そんな知識あったんですね。ちょっと。バス今日もしんちゃん見てたもん。ネットフェリックスで新しい映画上がったりしてます。今ランキング2位なんで。オープンから1時間で、もうお店の忙しさがピークに。オールやる。俺なんて。お前何やってんの？お前のさ、はい、お前つくの？そうめん、左がした。はぐちゃんのお客さん、カウンターのお客さん、あのヘルプつけたからちょっと一杯だけ飲ませてほしいって。あやたさん、ナンバーワンキャバ嬢姫かと話している最中に気になることが。いや、見たね。はい。見ちゃったからもう一個だけ僕の置いてたんで。ああ、なるほどですね。並べて、ここに行こう。姫香の指名客が下ろしていたボトルを事前にセッティングしていなかったのだ。これの方が良くない？はい、なんか出向いてる形がちゃんと取れてるやん。はい、ありがとうございます。姫香ちゃんのマネージャーになったら最大限姫香ちゃんのお客さんに喜んでもらえる形でお前からクリエイトするのが当然じゃない。ボトル黒になれ。お店の顔である社長、進撃のノアとキャストたちが接客に集中できるよう、運営周りの仕切りは全て黒服のトップである代表の仕事。師匠綾田さんから見ればまだまだなのかも。昨日はブシャールさんも下ろしてもらってんのに、はい、それを置いとくべきか置いとかへんべきか、なんで誰も気づかんわけ。そうですね。じゃあそうやって、はい、全然もてなし方が変わっちゃうわけ、はい、な、はい、それやったらお前と俺の力量の差っていうのが、はい、自分の中で一番恥ずかしい形で露呈されるで。はい、わかりました。なもっと意識して。はい、あります。開店から2時間、エントランスには入店できないお客さんが並び、パニック状態。すいません、すいません、本当に。どうなってます？あ、でももう1名様なんで、あの、はい、すぐさせていただきますね。すいません、本当に。キャストが呼んだ常連も入り口で待たされることに。草本代表、どうする？俺が帰った後、何かやらさなあかんわけやん、はい、って考えたらもうちょっと
する楽観的ですよ。はい、わかりました。業界30年の綾田社長から見ればレイズの運営はまだまだ抜けだらけ。草本代表に葉っぱをかける。気を取り直してすぐさま軌道修正。ありがとうございます。正面いただきました。シャンパングラスやって。黒服たちから報告を受け指示を出すが、全部渡した後ってことね。はい、OK。 シャンパンありました社長、いいですか。そこにナンバーワン姫香の指名客も続々来店。忙しさも増していく。すいません。代表自らお客さんを応対。そこへ。なんか忘れてない。はい。なんか忘れてない。お待たせした。ご案内です。どうぞ。すいません。テーブルの応対に気を取られ、エントランスで待機していたお客さんを後回しにしてしまった。11です。もう待ってます。あ、でももう1名様なんで、あの、はい、すぐ出していただきます。すいません、本当に。これ言ったよね。はい。カウンター通して。あ、すいません。普段ご案内して僕できないんやったら、はい、僕が誰かにって言わなあかんのに、はい、まあ、ほったらかしてない。はい。お前がおかしい。はい、わかりました。しっかりしろお前。はい。師匠からの叱責が止まらない。この日は姫香を取材するアゲハチームも来店し、彼女の周りは大混乱。そしてこの日もやっぱりナンバーワン姫香には高級シャンパンの嵐が。いつもなら従業員総出で華やかにシャンパンコール。しかし、ね、コールしていいかな、コールしていいかな。この日は忙しすぎるあまり、草本代表の呼びかけに誰も気づかず、その様子をこの男が見逃すはずはなく、ついにこの店の責任者ノア社長を裏に呼び出した。すると業界のベテランから抜けだらけの運営に厳しい言葉。指示青いの頑張ったら結局聞かなかったことが間違いになるよって話をしてね。はい。ノアもまた綾田さんの長年の愛弟子。しかし今回は彼女からまさかの反論。え、なんでこれが OK？ なんでこんな嘘になると思うけど。ドア閉めてほしい。ただなんか一つ思うのが、ランスの時もそうだったんですけど、最初って私入った時も私もポンコツだったんで、思わぬノアからの反論。マナ弟子からの意見に綾田社長は、その様子は近日公開。